ルカ君、大丈夫？怪我はない？千歳さん、大丈夫だよ。だってまだ戦闘してないし。あら、あんたどうしてここにいんの？さあさあって何よ、あんたボケてんの？アルカに入信しちゃったんだよね。そうなの、競技の一環としてここで奉仕活動をすることになったのよ。へえ、そうなんだ。頑張ってるんだね。あら、そんなことないわ。だって私も到着したばかりだし。ちょっと、私を無視？こういう扱い嫌い。いい加減にしないと。何すんのよ、あんた。敵？敵ね。あのセリフが。もう黙ってろよ。ルカの野郎、いい雰囲気だろ。そっとしとこうぜ。ヒンデ。でもあなたなら大丈夫よ。だってお強いんですもの。僕が？そんなことないよ。いいえ、私は知っているわ。あなたは強い。必ず生き残るでしょう。そうなのかな。じゃあ僕も自分の力を信じてみるよ。でも油断してはいけないわ。転生者には前世であなたに敵対していたダティオの出身者もいる。中には強力な戦士もいるかも。もし勝てそうにないならあなただけでも逃げてちょうだいね。何よそれ。まあいいけどよ。ありがとう、気をつけるよ。それじゃあそろそろ行かないと。そうね、また会いましょう。なあ、嫌な感じ。あかびーで。あ、コーダはいつの間に。コーダもあかんべーするのだ。なあルカ、あの子、お前の前世がアスラって知ってんのかな。さあ、言った覚えはないけど、でも彼女から何かを感じるんだ。何かを。メス。さあ行こう。うわー、もう決定クソ悪い。なに。あ、そうだ、スパーダのスタイルは、え、ない。まあ、鈴鹿の前にはセーブは。
あれ、あしら、なんだか出れる。おお、モイスチャーバードフィールド、何をめんどくさいな。あ、新しいオス。さあ、怖くない、怖くなんかない。お、本当ですか。まあいいというのは十分。Thank you.